それでは始めていきたいと思います。4ソード。回るの忘れた。はは。シザリが見っけ。なんかあった。ソーラービーム。一旦目に光るいっぱいに集め、二段目に光の束を発射して攻撃する。泳ぐの早いな。シザリが。ニコニコばね。アクアジェット？噛みつく。だったら雷の強で倒しちゃおう。ドン。
確かまずやば弱いな。90円拾った。カムカムだよ。はあ高血アンジュ攻めタックル。おいいいね。海泳ぎたかったな。待って。浮かれた。はい、行こう。モラシータン、ワルデリ、アニスティ、ナクルシティで。ポーポーゼゼ。ポポーゼゼって感じかな。ちょっとポケモンじゃないからよくわからないんですよ。ナックルシティこっちだった。ナックルシティ。いや、これどう見ても。あこれでどうだい？マが結構上がんな。モルペコだ。モルペコ。ピカチュウに似てる。キックボール。オッケー。中盤道路行きたい。電気役立つんだ。2面ポケモン。フォックスレイになってた。レバレ出す。
レパルトスはいらないよ。ああ何個のキャンプだ。参加しよう。料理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 。ザクロの実に1、1、1、1、1、1、1、1。はい。やってみよう。やりすぎ。野菜バッグ。完成。よし。むぐ。大労働。早っ。冷凍瓶の仕掛かり。
ああ、今日はこれで終わりにしたいと思います。それでは皆さん、バイバーイ。